なんかほんと水面系の雰囲気じゃねえな。もっと波ダーダーとかにならないとさ浮いてこねえだろこれ。とりあえずジグヘッドやってみようか。俺は隣でそうだよ。同じところをやりながら。頑張って釣らないとお昼ご飯あなた抜きですよ。食べるよそんなの。飲み物だけだよ。あ、食った。すげえジグヘッドすごい。すげえ。やっぱすごい沖なんだね。まあまあじゃん。まあまあサイズだ。ナイスキーパー。すげえいいなはい。いきなり割とジグヘッドフロートの高滝スペシャルで食いました。これね、結構ワカサギにシルエットを似さした感じの、まあ、ミドストとかねスイミングやるように作ったやつなんですけど、かなりすげえいきなり何投目これって感じだね。3投目だね。2投目か3投目だぜ。あっさり食いました。やっぱ深いんだね、今日ちょっとね今はね、落ちる。いやとりあえずあぶれなかったってよかったって感じですよこっちも。よかったですね、その後もなんかの感じですからね。いいんだよ。まぐれくせえ感じだよあれは。なんかまぐれでも何でも一匹は一匹なんだからね、その一匹一匹を大切にしなくちゃ。お魚さんとの出会いを。シンキング？うんシンキングの時はそうやってロット立ててやればいいってやつだよね。だかそうだね、ら、エースをコントロールしながらそれで。まあ普通に巻いて、食っちゃった。俺もジグヘッドやろうかな。ジグヘッド釣れるよ。ゴーンって持ってった。ミドスト特有の値だったわ。すごいな。よいしょ。おりゃー、これは放流くんかな。結構デブデブの。いいな。イエーイ。本当だ。すげえ小野敏郎。ミドスト特有のひったくるようなバイトで食いました。あれ釣れた。ほらね。どうですか。山木ガイドサービス。いやすごいかもしれない。すごいよ山木ガイドサービス。ちょっとなんか小野敏郎にそう言われるとカチンとくる。すごいすごい。魚いるとこ連れてくる。ほらサイズ今度またいいよ。もうちょっといい魚だ。もう穴にいたような魚だよ。イエーイ。褒めてあげる気がしなくなってきた。すげえな小野ばっくり敏郎。飲まれてるんですけど、すごい。ほらナイスフィッシュ。それいい魚だね。ほら丸飲み。ね。超ワカサギ追っかけてる系の魚だもんね。はい、まあまあサイズアップです。朝ね結構浅いところに見えたじゃないですか。ただまあ山木君がイメージしてたよりも、まあ、魚の数も少なくで時間を追ってだんだん少なくなってきちゃってるんで、まあもしかしたら一段下がったねディープのところに魚が移動したんじゃないかっていうことで、まあ山木君にはセーラーでそのままシャローをやってもらいながら、僕は反対側の深い方を投げる。そういうコンビネーションにした途端、やっぱり深い方にバスが移動したんでしょうね。バイトが続くというそういう感じです。ただベイト自体は
間違いなくワカサギ食ってると思うんで、ワカサギをイミテーションした、プロトの高滝スペシャルを使いで、この時期一番効くジグヘッドの、スイミングですよね。シェイクしながら、ミドソと呼ばれるテクニックで、狙ったところ、連発と、そういう感じです。投げる。それ釣れたかもよ。本当？うん。いい感じでブレーク入ってるね。いい感じのブレークじゃん。よっしゃー。いいバスだ。いいバスだこれも。投げ続けてみるもんですね。投げ続けてよかったね。やっぱシャローのバスはいいバスだよね。ねえ、でもちょっと痩せてるよね。こいつはそうだね。なんかでもやられキャラだよ。少々。かっちり。尾っぽが大きい綺麗な魚。オスこれ。オスだね。ね、オスっぽいね。基本風下に投げた方が距離が飛ぶからってことこれ。そうだね。で俺普段から逆向けて止まんのよ。どうしても普通だとさ、後ろ向きにこうやって投げてこうやって巻かなきゃいけないから竿とさまっすぐにできなくなるじゃん。なるほど。そこまでやっぱ竿と一直線にするのが重要だっていうか、一定のスピードで巻くのが重要だってことだね。そうだね。まあね、別にみんなにこの逆向き止まりをやれとは言わないけど考え方として一定のスピードで巻くのがそうほんで魚がかかったのが遠ければ遠いほど、この竿とルアーがまっすぐになってないと、バレる。そうフッキングがちゃんと決まらないとか、で食べたのに気がつかなかったりするんだよね。なるほどね。ハフって感じで食うからね。そう反転してドンって感じと違うからね、あんまり。で加えて持ってってるのに全くこっちは気がついてないみたいな。うわすごいワカサギついてきてる。うわすげえ。なんで昼間になればなるほど多くなってんのこういうのワカサギさんね。なんかやられ系も増えてきたもんね。噛まれてる、俺たちが見えないところで事件が起こってんだよきっと。起きてんのかな